はい、今北24条大橋の、建設現場ですね。ここはまだ橋は、上の部分ができてないんですけども、下の橋脚部分は、大体できてるような感じです。向こう側は、東区の東刈木で、こっちに来て白石区の菊水元町の方に、橋が、つながる予定となってます。で、向こうの方は、こんな景色です。あっちが定年山ですね。北24条通り、仮称北24条大橋、上部新設工事の現場です。工事の期間が平成32年8月31日までになってますんで、来年の8月31日まで工事がかかるみたいです。それから多分道路の舗装とかもありますんで、まあ、橋が完成するまではまだ5年ぐらいはこの感じだったらかかるんじゃないかというふうに思います。向こう側は、札幌新道ですねにかかっている橋です。はい、こちら札幌新道です。向こう側は、環状通りがあるところです。ここからだとテレビ塔も見えますし、 JR タワーも見えますね。